40歳以上の婚活専門、フッサオナコード、木村直樹です。今回は20年前、婚活8年間の私にアドバイス、結婚で人生を変えようについて話をします。私は35歳で婚活を始めた時、結婚したい理由は、独身だと世間体が悪い、家族、子供が欲しい、親や兄弟の期待に応えたいでした。しかし30代、5年間の婚活で結婚できませんでした。42歳の時、がんの父親が生きることを諦めない姿勢に、私も結婚を諦めず、もう一度婚活することを決心しました。この時、結婚の目的は人生を変えるでした。一人の人生から二人で歩む人生にすることが目的でした。相手の容姿が最優先ではない、一緒にいて落ち着く人を結婚相手に求めました。結婚の目的を人生を変えるとし、美男美女探しの婚活から脱却すると、結婚の道が開けるかもしれません。婚活しましょう。そして新しい人生を歩み始めましょう。